9分でわかる長篠設楽原の戦い。3、5月1日、武田軍は長篠城を攻撃開始。長篠城は川と川に挟まれた場所にあるため、攻めづらくなかなか落城しません。そこで武田軍は兵糧を燃やしました。兵糧を失った長篠城は数日後、落城寸前に陥ります。長篠城の窮地を知った家康は、自分たちだけでは対抗できないということで信長に援軍要請します。援軍要請された信長は京周辺での戦いを切り上げ、要請に応じることにしました。明智城と高天神城の時と比べると進軍速度はとても速く、14日に岡崎城に入りました。16日に信長は極楽寺山に、家康は高松山に布陣しました。